はい、皆さんこんにちは、こんばんは、リオララです。今日の動画は、皆さんファンサーもらったことありますか？それも時短に。私は今までユーティー以外の人にファンサーもらったことなくて、ユーティーにしか求めてないから。でもだからといってユーティーにたくさんもらってきたわけじゃなくて、言うて5回ぐらい、結構私がツイッターのメッセージとかで来るのが、どうやったらファンサーもらえると思いますかとか、どういううちわがファンサーもらいやすいんですかとか言われるんですけど、私もわからへん、わーらへん、わーらへん。だから今日は私もファンサーもらえるコツとか秘訣とか全く知らんけど、どういう人がファンサーをよくもらってるんか調べ上げていきたいと思います。ではやっていきましょう。せーの、ジャンピングゴー。ちなみにこちら側に彼氏がいます。はい、まず私が個人的に思うファンサーもらう秘訣、その1、一番大事なんやと思う。一番大事なのは言うまでもなく席ですね。何よりもアリーナの最前の人か3階席の人ってなったら、やっぱり断然アリーナの1列目とかの方が目が行くし、よく来てくれるし、ファンサーもらえる可能性っていうのはもう席が一番大事。だからといって、でも天井席やからファンサーもらわれへんってわけじゃないし、スタトロとかあればファンサーもらえる可能性も全然あるから。実はちょっと後ろの方もジャンプはね見てくれたりするね。もう最高のグループ。あー、きしょい。その次に大事なのはアピールの仕方。アピールの仕方はめっちゃ大事。私がめっちゃ思うのは、うちわを動かさない方が絶対にいいと思う。うちわを、例えばね、このうちわやったら、だいたいみんななこうしがちなんが、こうもうファンサー欲しいからこうやって、あーみたいな、こうやってこっち見てみたいな感じでこう振っちゃうやん。でもゆうとくん側からしたら、こんなうちわ振られてももう見えへんから、こんなこうやって、ほら見える、みんな見えへんやろ。やからこうじっとするのが一番いいらしい。やっぱほんでちゃんと守らないとあかんのは、こう胸の高さやで。うちわをやっぱ上げたら目立つのは目立つし、目に入るけど、マナー違反やから絶対にファンサーしてくれないので、こう胸の高さでこうやって持ってじってする感じで。私が一回ファンサーもらったのが、自分がアリーナ席やった時にゆうとくんが近くに来てくれて、なんか周りの子がこうやってうちわ持って、こうペンライト持って、こっち見てみたいなやつやけど、なんかもうリオも同じことをみんなとやってもファンサーもらわれへんと思って、ペンライトをもうリオは置いてユージックを出してん。でこう、うちはこうやって持って、ユージックを持って、こうやってユージックをめっちゃ振ってた。そしたらファンサーくれた。その時のファンサーが、ゆうとくんエアカメラで私を撮ってっていう、うちはそれをゆうとくんにやってもらった。マジあの時泣き崩れたな。そういえば泣き崩れて、いや一緒に参戦してた山田さんの子に、おめでとうおめでとうみたいな。で隣の席におったちっちゃい子たちにも、おめでとうございますみたいな。でお母さん方にも、よかったねみたいな、めちゃくちゃ平和な空間やってて、あれマジで他とは違うからちょっと目立ったんかもしらん。あと私個人的に、どうしても私はゆうとくんにファンサーもらいたくて、私のファンサーうちわは全部ゆうとくんって書いてるんですよ。ゆうとくんにしかもらいたくないっていう言い方したら、他のメンバーにもらいたくないみたいな感じになっちゃうけど、やっぱ私が求めてるファンサーはゆうとくんからのファンサーなんで、私はもうゆうとくん、私とバサシどっちが好きとか、ゆうとくんのサインボールが欲しいですとか、ゆうとくん with J やってみたいな、担当の名前をバンって私は書きます。そしたら、あ、俺やみたいなのなるくない？わからんけど、私はもうどうしてもうちわをめっちゃ目立たしたくて、周りを縁取ってます。これとかもめっちゃ強調させるために縁取ったり、こう周り、ゆうとの周りを分かりにくいけどね、水色にしたり、スキーのところを赤で塗ったりみたいな、まあ、こんなんやって意味あるか分からへんけど、なんかちょっと見えやすくて色が映えるかなと思って、あともうめっちゃ適当で雑やねんけど、赤とピンクでハートブワーって書いて目立つようにしました。みんなファンサウチアを作りにあたって悩んだことない子なんかおらんと思う。字体と色、字体と色ってめっちゃ大事じゃん。目立つ字体と色。リオ一回昔応援ウチアを作るときに、どの色の組み合わせが目立つんかなと思って調べた結果、ずっと愛用してるうちわがこちら。蛍光のピンクに黄色の文字に黒で縁取ってる。これめっちゃ目立つくない？めっちゃ目立つねんけど、ただ一個弱点があって、多すぎる。黄色文字、黒縁、ピンク背景、
持ってる人多いから逆に目立たんみたいな。だからね最近は一周回ってなんか白背景に黒文字みたいなが増えてきたりしてんのよね。結局目立つうちやっていうのはほんま多い多いで、ほんまほんま多い。あと私がライブ DVD を見ててうわこれめっちゃ目立つなと思ったのがオレンジ背景に黒文字が圧倒的にバンって目に入ってきて、自分が大ちゃんターンやったらオレンジ背景の黒文字めっちゃ目立ってやってたと思う。ただユートターンやからオレンジにユートはちょっと違うかなと思って作ってないんやけど、大ちゃんターンの子をほんまにおすすめする。でもこの動画見て大ちゃんターンの子全員がさオレンジ背景黒文字ってなったらさまた増えてさ逆に埋もれちゃったりするからな、もうみんなと被らんつつ目立つみたいな色合いが一番いいと思う。ないのよね、でもそういうのが。あと字体、字体もめっちゃ大事やと思う。うちは字体って調べるわ。どういうのが一番目立つんやろな。うん、なんか今パーって字体調べてみたけど、あ、なんか全部一緒。うん、問題はやっぱり色合いかな。あとファンサうちわの内容はめっちゃ大事やと思う。例えば、まあ、投げ中してとか手振ってとか、まあ、ありがちなファンサうちわやけど担当の印象には残らんかなって思ってて、私は周りと違うファンサーがやっぱり欲しいのでエアカメラで私を撮ってとか、まあ、たまにいるんやけどとか、あーなんか名前しょうもないやつ作ったわ、しょうもないファンサーうちわで、ゆうとくん馬刺しに何つける？1ケチャップ2マヨネーズみたいな、どっちも馬刺しに合えへんみたいなしょうもないボケしたファンサーうちわ作ったけど、よくよく考えたらめちゃくちゃ滑ってんな。それはさすがにライブ会場で出してないんやけど、担当もあやりたいって思わせるファンサーうちわがいいと思う。なんかもう投げ中とかエアハグとかお手振りとかもうやり慣れてるやん、だからもう流れでパッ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 パーみたいななるやろうけど、ファンサーもらえるねんけど相手からのなんか印象は薄れていく。だから最近で言ったらなんなん、誰が流行ってんやろ最近の芸人さんやったら、あだから TT 兄弟とか、多分ゆうとくんみたいな無邪気な方は割とそういうギャグっぽい巷で流行ってるギャグとかをやってっていううちわはやってくれやすいんじゃないかなと思う。私がスマートに参戦した時に友達がゲラゲラポーをやってっていううちわ持ってて、知ってるゲラゲラポー、その時流行ってたんやけど、ゲラゲラポーゲラゲラポーってやつやんねんけど、ゆうとくんにゲラゲラポーってやってっていううちわもして、ゆうとくんがゲラゲラポーとか言ってた。その時の流行りを取り入れたファンサーうちわは割とやってもらいやすいと思う。まあなるべく短く分かりやすくやってみたくなるようなファンサーうちわがいいんじゃない。もう分からへん。ちょっと今隣に彼氏がいるんで彼氏に聞いてみます。どういうファンサーうちわが一番ファンサーもらいやすいか聞いてみますね。今イヤホンしてるから何も聞こえてないと思うから。ちなみに彼氏はエイターです。なんどんなファンサーうちわがファンサーもらいやすいと思う？え、むずなんだろうな。でもできるだけ目に飛び込んで来た瞬間に分かるもんの方がいいな。理解あっという間にできると。ああなるほどね。文字数は短く、あもういや一文字とか二文字とかでいい。それは無理や。取ってな。うん。あら、いやですわ。あと流行り取り入れた方がもらいやすいってなった。TT 兄弟してとかしてみたいと思わん？なんかしたら喜ぶだろうなって思う。あ？流行り取り入れるってことは、うん、みんなもわかるじゃん。うん。でその人に向けてもそうなんだけど、うん、その人に向けて。その TT 兄弟をやることで、うん、あ TT 兄弟やってるで周りも喜ぶ。あーなるほどね、うん、確かに。でその人に向けてに対するメッセージなんだけど、それと同時に、うん、あみんなそれ見てね、あのその仕草だけで周りも喜べるくらいの、あーなるほど、サービスがいいんじゃない結果流行りを取り入れるのは大事と思います。それだけ、それだけなんだその言い方、それだけそんな絞ってそれだけ見てもう終わり。うわ腹立つななんかさ何々してとかよりかはさクエスチョンの方が良かったりするんかな。例えば私と何々どっちが好きですかとか。おそれに対するレスポンスはどんな感じなの？例えばリオがやったのは私と馬刺しどっちが好きですか、ゆうとくん馬刺し好きやから、おリオそれスルーされてんけど、あのそれでファンサーもらえる人は、まあ、大体そんな馬刺しとか言うわけないんやったから、あなただよって指さしてくれたり、山田くん、ゆうとくんと知念くんどっちが好き、1ゆうとくん2知念くんみたいな。なるほどね。反応しやすいねそれは。
1か2で分かる。そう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 。あとやっぱり参戦服は最近なんか量産型の服着てるジャニオタさんが多いけど、私的にはもう担当カラー着ていくのは舞台から目立つと思うから、私は絶対に毎回ライブの日はめっちゃ全身水色着ていって、あ水色着てくれてるって思わせた時にこう打ち網してファンサーもらえるようにしてる。まあ、最近なんかすっげえ干されるけど服装もファンサーもらえる秘訣の一つやからめっちゃ大事やと思う。でも最近もらったファンサーがこれからもゆうとくんのこと好きでいてもいいっていう、これをゆうとくんバッチリ見てこうやっていいよみたいなクーってやってくれました。自分はめっちゃファンサーもらう方じゃないけど、やっぱり割とイブの日はな、冷蔵庫空いてる、こうベラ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 ずっと喋ってるんやけど、まあとりあえずあの検証結果は一番何が大事かって言ったら席ですね。うん、席が大事。結局どんだけね、な何笑ってん、やっぱ結局一番大事なのは席やねんけど、だからと言って後ろの方で絶対ここじゃファンサーもらわれへんやろみたいな席が絶対ファンサーもらわれへんっていうわけじゃないし、スタトロという紙4文字があるんでね、あここの席微妙やかな、ファンサーもらえるかなっていう席でも周りよりもダントツで目立つうちは服装とかにしていったら全然ファンサーもらえる確率がもう高くなると思うんで、皆さんもこれからライブ行く日はこの動画をちょっとでもこんなちょっとでもいいんで参考にしてファンサーもらってください。たった1秒かまってくれただけでもこんなに幸せって、うん、なんか面白いね、ジャニーズって、ジャニオタ最高ですね。まあでもそのたった1秒のために皆様も一生懸命脳を働かして一生懸命ファンサーウチャー作り頑張ってください。私もゆうとくんにまた今年か来年ファンサーもらえるように頑張ります。本日の動画終わりです。この動画がいいなと思ったら高評価、良くないなと思ったら低評価、チャンネル登録してない方はチャンネル登録お願いします。バイバーイ。